さすが海の町だ。海の幸がたくさん。カタルアクタ君は店先に並んでたら困る。お嬢ちゃん、どう？取れたてのハマグリだよ。うわー、うまそう。一ついただこうかな。前取り。って、干し肉？干したてだからうまいよ。お嬢ちゃん、お金は持ってないのかい？金、これでいいの？前取り。ところで、今日はお祭りかい？お祭り？その耳、何かの仮装なんだろ？よくできてんな。本物なんだけどな。まあいっか。オシット、今の聞こえたか？うん、なんだろう、この音。声？泣いてるみたい。あっちからだ。まさか、カタルアクタか？かもね。音のする方に行ってみよう。聞こえる。間違いない。あの島からだ。アカラ、待ってて。泳いで行ってくる。オーシット、無茶言うな。ほら、小舟の乗り場がある。そこから行こう。それもそっか。何があるかわからないから、体力は温存しとかないとね。去れ。
姉さん誰？海の森人アルピオネ。島には近づかせん。貴様何者だ？妙な匂いがする。まるで獣のような。へえ、いい話してるね。まあいい、何者だろうとここは通さんぞ。厄介な奴が出てきたな。どうする？ここで引くわけにもいかないし。仕方ない、消しかけるよ。よし、やるか。来た来た。アカラ、ごめんね。私の獲物だ。いっといで。今だ。来た来た。よいしょ。いっといで。さあ。ガオ。ごめんねお姉さん。私にも引けない事情があるんだ。よし、島へ向かおう。君の声だったんだね。巨大な骨。こいつは何の骨だ？海風が吹き込んで笛みたくなってたのか。悲しい音。それはカタルアクタだ。これがカタルアクタ君？ってあれ、もう起きたの？私の腕も錆びたもんだ。ガキにやられちまうとは。だが残念だったな。もう何も残ってはいないぞ。鱗もヒゲも鍵爪も。私はそんなものいらないよ。何？私は故郷のトト母からカタルアクタ君を迎えに来たんだ。災いが近いんだって。でももう死んじゃってるんなら仕方ない。カタルアクタ君は諦めるよ。行こう、アカラ。待て。カタルアクタはかつてこの海の守り神だった。長い時が過ぎ、町のものは忘れてしまったがな。お前に見せたいものがある。見せたいもの？この洞窟の奥まで来い。そこで待っている。うん、わかった、アルピオネさん。
相手になろう。いざ。こちらの番だな。かかってこい。ここからだ。道を塞がないでください。こっちこっち。来た来た。行くぞ。来たか。そこに座りな。腹は減っていないか。食え。怒り王だ。なにこれ、すごいうまい。命ってやつはうまいものだ。生き物は皆命を食らう。ただ生きるために。だが人間は醜い。私欲のために他を殺める。カタルアクタ君は人間に殺されたの？あの時カタルアクタは大波から町を守り弱っていた。そこへ現れたのだ、黒の狩人が。そのたった一人の狩人にカタルアクタは殺されたのだ。私の一族が守ろうとしたが、生き残ったのは私だけ。狩人は命だけを奪い去っていった。守り神の亡骸には欲をかいた人間が群がった。そして全てを奪ったのだ。骨になるまで。何のために？カタルアクタの鱗やヒゲにはどんな宝石より根がついた。金のためさ。私は肉がいい。アルピオネさん、もう一本食っていい？もう食ってるだろ。アカラも食べなよ。お前は変わり者だな。不思議だ。まるで獣と話しているかのようだ。獣人って言うんだよ。獣人、聞いたことがあるな。世界のどこかに獣と人が混じった種族がいると。お前がそうだったのか。初めて見たぞ。なんとも奇妙な手触りだな。くすぐったいよお姉さん。まあ、人とか獣とか私は別に気にしないんだけどね。それよりこれもう一本食っていい？お前になら
託してもいいかもしれない。ん？何を？あれだ。タルアクタが今はの際に残したものだ。私が預かりずっと守ってきた。一向に帰らなかったが、この時を待っていたのだろう。お前が温めてやってくれないか。カタルアクタは死を悟り子に託したのだ。お前の故郷を救うという使命を。懐いたようだな。連れて行くといい。故郷の災いとやらに備える。可愛いけど、うそうだしな。何を言う。カタルアクタの子だ。力になる。オシト、お前が決めろ。俺は主の判断に従うだけだ。君はどうしたい？危険な旅だよ。それでもついてくる？覚悟してるんだね。じゃあ一緒に行こっか。そいつの名は決めたのか？気に入ったようだ。良い主に恵まれたな。安心してね。ちゃんと育てるから。ずっと守ってくれてありがとう。私もようやく肩の荷を下ろせる。アルピオネさん？潮風が染みただけだ。そいつをどうか頼んだぞ。幸運を祈る。また会いに来るよ。全部終わったら。